どうも、チョロです。ポケガロ PVP の動画上げております。今回はですね、オーロットディレンネガラルマッキョっていうパーティーで、スーパーリーグ潜っていこうと思います。まあ、このパーティーはあれですね、もうただただディレンネを使いたくて、まあ、組んだパーティーなんですけれども、まあ、以前使ってね、まあ、ちょっと調子良かったんで、まあ、もう一回使ってみることにしました。で、まあ、一戦目なんですが、相手スリーパーですね。一応これは出しがちになるのかな。まあ、出しがちは出しがちなんですけれども、まあ、燃力結構痛いですし、ここでね、あの、下手に種爆弾とか撃ってしまうと、まあ、どうせ倒せなくて、で、相手に技を一発撃たれてしまって、まあ、シールドね、削られてしまうので、まあ、わかりやすくてもシャドーボール撃っていったんですが、まあ、これが入ったんでね、まあ、これで、まあ、一発で飛ばしていって、で、裏を見ていきたいところなんですが、まあ、出てきたのは夜の族でね、完全にオーロットを封じてるんですけれども、まあ、ここでね、ちょっとね、まあ、考えたんですよ。まあ、ガラルマッキョとか、デレンネとか出していくと、まあ、裏にラグラージがいた時にちょっと起点作り気味にやられちゃうかなと思って、まあ、あえて変えずにね、戦うことにしました。で、まあ、あれですかね。まあ、やられていって、まあ、デレンネを投げていったんですけれども、まあ、これは、ま、一発食らえるんで、まあ、普通に受けながら戦っていきたいところなんですが、うん、まあ、まあ、タイプ相性的にはね、こっちが有利ですし、回転も勝っているので、まあ、自分戦っていけるかなと思います。というわけでね、まあ、ここで、放電を打っていって、まあ、これでダメージ取れるんですが、まあ、でも、あれなんですよね。あ、張ってきましたね。まあ、でも、張ったところでこっちの方が回転が早いので、うん、まあ、全然押していけるかなと思います。まあ、回転が早いというか、まあ、あれですかね。まあ、弱点ついていて、相手のゴッドバードは全然効かないんで、まあ、上をね、ついて戦っていけますね。だから、まあ、放電を打っていって、で、相手がここで技を打ってくるんですが、まあ、これは張って OK ですね。これ張らないと、まあ、シャドーボールだった時にね、やられてしまうので、まあ、普通に受けて、張っていって、で、あとは、電気ショックだけで持っていくのかな。うん、まあ、ちょっと様子見ながらって感じですかね。ちょっと電気ショックだけだと次の技飛んできちゃいそうだったので、まあ、トレムを刺していって、で、ラストを見ていきたいんですが、まあ、デレンネ相手にそのまま突っ込んできてるってことは、まあ、相手デレンネ重いんじゃないかな。だけど、ま、ここで、あれ、ガラルマッキョを投げていきました。まあ、シールドも貼ったんでね、もうデレンネ重い読みで、まあ、ガラルマッキョを投げていって、様子を見ていくって感じになります。まあ、おそらく水がいるんじゃないかな。マリルリとか、なんかいそうな気がしますね。で、相手のゴッドバードをかわしていって、で、実際出てきたのが最後マリルリだったので、まあ、これは悪くないですね。シールラードを取った状態で、まあ、デレンネの HP をこれだけ残しつつ、まあ、若干規定を作ったガラルマッキョは先行で出ていて、うん、っていう形なんで、まあ、もういただきじゃないですかね。相手の夜の族はもう技も打てないですし、うん、まあ、自信でプレッシャーをかけながら戦っていけばね、問題なくいけるんじゃないかなと思います。で、相手がこれ技を打ってくるんですが、もうデレンネに任しちゃっていいかな。ここで下手にシールを張らずに、もうデレンネにね、すべて託して戦っていくんですけれども、まあ、ここはあれですかね。ここで自信入れてしまえば、まあ、瀕死まで持っていくので、まあ、その後は、あれですかね、デレンネの電気ショックだけで持っていけるかな。うん。だけど、ま、自信を打たせてもらって、で、相手はゲージを吐かないときついかなと思ったら、もうデレンネ出していきましたね。まあ、でもここで出しちゃって OK でしょう。うん。相手は、連続で技打てないんで、マリルリはね、ゲージ、50の技持ってないんで、うん、まあ、これシールド貼っていって、で、まあ、電気ショックだけで倒させてもらって、戻ってきた夜の族を、放電間に合うかな。間に合いましたね。うん、で、まあ、これを打っていっては、こちらの勝ちですね。まあ、これはあれですね、初手のところで素直にシャドーボールを打ったのが、まあ、良かったんじゃないかなと思います。うん。対戦ありがとうございました。うん、今シーズンはあれですよね。翼で打つとかがね、ちょっとね、強化されたことによって、なんだ、まあ、ペリッパーとか夜の族とか、まあ、増えてますよね。うん。なので、まあ、そこに弱点をつけるね、まあ、電気ショック打てるポケモンとか、電気系のポケモンが結構面白いんじゃないかなと思ってます。で、まあ、次の対戦なんですが、相手ファイアローで、まあ、これ出し負けているので、まあ、デレンネに引いていくんですけれども、まあ、ここであれですかね、なんだ、ラグラージとかガラルマッキョ追われなければ結構いけるかなと思ってます。で、まあ、実際出てきたのがマリルリだったので、まあ、ここはもう対面返せますね。対面返していって、で、ファイアローはね、なんだ、まあ、なんだ、デレンネの放電と、まあ、ガラルマッキョの、岩流れ、あとは、何ですかね、こいつなんだ、初手のオーロットのシャドーボールを持ちていけるんで、まあ、ここはしっかりね、対面返しながら戦っていけば、まあ、悪くない戦いができると思ってます。だけど、ま、ここで、まあ、ちょっと起点を作らせてもらいながら戦っていくんですけれども、まあ、シールド2枚持っていかれちゃってもいいかな。うん。まあ、それぐらいの感じで、まあ、対面返していかないとね、ちょっとファイアローの炎技は、きついので、うん。なので、ま、これはね、そんな感じで戦っていくんですけれども、まあ、ここで相手技打ってきましたね。まあ、でも、ここで打たれることはもうちょっと、
予想しているので、なので、ここは、何ですかね、起点を作り気味に戦っていくことで、シールドは2枚剥がされちゃうんですけれども、まあ、ファイアルのね、打点を作って戦うって形にしました。で、まあ、ここで、放電を打っていって、で、これ相手が張ってくるか張ってこないかなんですが、まあ、張ってこない可能性も十分あるかな。ファイアローにシールド残したいって気持ちがあると思うので、うん、まあ、実際張ってこなくて、で、まあ、ここで相手がファイアローを戻してくるのかな。どうだろう。うん。まあ、違うの出てきましたね。クレセリアでしたね。これはちょっとめんどくさいの出てきたんですが、でもクレセリアは、あれかな、まあ、オーロットでもガラノワッケでも相手にできるので、むしろデレンネは生かしておかないと、まずいですね。ファイアロに打点を持てなくなってしまうので、なので、まあ、ゲージだけ貯めさせてもらってから、オーロットをここで出していって、で、まあ、ムーフォース飛んでくるんですけれども、まあ、オーロットはね、ムーフォース一発でやられないですし、で、まあ、この後戻ってくるね、ファイアロはもっさりしてる間に、こちらは、多分シャドーボール溜まるんじゃないかな。うん、多分シャドーボール溜まるんで、まあ、それをぶち当てていって、まあ、シールを剥がすか、まあ、ダメージを取っていくって形ですかね。で、まあ、ここで、まあ、相手張ってくるから、もうファイアロに託してくるんじゃないかな。うん。HP 残ってるファイアロですしね。で、まあ、ここは、まあ、すかさずデレンネを投げていって、放電を当ててしまえば、瀕死まで持っていけるかな。あるいはもう、デレンネの火力だったら行くんじゃないかな、一発で。うん。なので、まあ、これで相手を突破していって、で、最後、まあ、クレセリアとの対面になるんですけれども、まあ、これもいただきですかね。もう、ガラルマッキョが、ピンピンで、ピンピンしてるんで、うん、なので、まあ、うん、まあ、草結びにね、1、2発食らったところで全然びくともしないので、まあ、これはもう勝ち確だと思います。だけど、まあ、ガラルマッキョを投げていって、で、まあ、自信でいけるかな。もう、自信で持っていける圏内まで多分、マットショットで、いけると思うので、うん、まあ、それで押していけますかね。いや、まあ相手はね、草結びしか多分当倍の技持ち合わせていないので、うん、なるべくまあ受けながら戦っていくんですけれども、まあこれも自信一発圏内になってるかな。うん、まあクレセリアの耐久力だとちょっと怪しいかなとは思うんですけれども、まあでもいけると思います。うん、そうですね。うん、対戦ありがとうございました。今のバトルもそうですね、デレンネが結構刺さってましたね。というか、ファイアローがちょっとね、きついかなと思ったんですけれども、まあ砲で一発でぶっ飛ばすことができたんで、まあそこがやっぱり大きかったかなと思います。で、まあ、次の対戦なんですが、相手が、ファイアローですかね。これは、またファイアローか。まあ、出し負けてるので、まあ、デレンネに引いていきたいところなんですけれども、どうだろうな。うん、これ何やってくるのかな。出てきたのが、あれ、ミルタンクですね。これ面白いですね。もうただただ面白いなと思います。ミルタンクもね、やっぱりちょっと注目してるんですよね。技はいいじゃないですか。まあ、のしかかりと、冷凍ビームと、あと10万ボルトとかでしたっけ。まあ、そこら辺の技範囲はね、結構ね、幅広く持ってて面白いと思うので、まあ、機会があれば使いたいんですけれども、まあ、でも、ちょっとミルタンクのいい個体値持ってないんで、まあ、しばらくはね、ちょっと使う機会はないのかなとは思いますね。うん。で、まあ、相手がここで技を打ってくるんですけれども、まあ、これさっきのダメージ感覚だと食らうとまずそうなんで、まあ、張っていって、で、こちらは回収の放電を打っていけば、まあ、シールド剥がせると思うので、まあ、それでね、なんやかんやしていこうかなと思います。まあ、できれば対面返したいですね。対面返せる方が、まあいいかな。対面回復かシールラードってところ取っていきたいですかね。うん。で、ここで、放電を打てたんで、これ大きいですね。で、まあこれ打てたのであれば、あれかな、もうシールラードでいいかな。うん、シールラードで戦っていこうかなと思います。で、まあ相手がここで、まあ当然シールラード張ってきて、対面を死守してくるんですけれども、まあここにはもうガラルマッキョを投げていって、岩なだれをね、ファイアルに打てる準備をすれば、まあなんやかんやできると思います。で、まあ、シャドウクローでもね、ファイアローは削ることができるんで、うん、まあ、それでやっていくって感じですかね。で、まあ、ここは、まあ、ガラルマッキョを投げていって、ここで起点作っちゃっていいかな。まあ、さっきから打ってきてる技がのしかかりで、あとはタイプフィッチの冷凍ビームとかだと思うので、うん、ならば、それを受けていってね、うん、全然受けられるんで受けていって、まあ、ここで起点作りに戦っていけば、相手はファイアロー出せないんじゃないかな、おそらく。多分ファイアロー出せなくなると思うので、まあ、それで何やかんやできるんじゃないかなと思います。で、まあ、さすがに次の技はね、ちょっと食らいたくなかったんで、まあ、岩ならでしっかりととどめを刺していって、うん、で、まあ、戻ってきたファイアルにもすぐ岩ならを打てる準備って形は、まあ、整ってるので、うん。まあ、悪くないんじゃないですかね。で、あとはラスト次第なんですけれども、何が出てくるかな。ノーマルタイプ、なんだろう。ノコッチか。これ面白いですね。ここでノコッチ出てくるのか。ただ、ノコッチはドリルライナーを覚えてるので、まあ、それはちょっとめんどくさいですね。抜群取られちゃうんで。ただ、まあ、一発ならタイプフィッシュでしたら入るんじゃないかな。こっちはどちらかといえば多分耐久寄りだと思うので、うん、ならば受けていって、で、まあ、ここで自信を打っていって、まあ、しっかりね、最大打点の出る技でトルマを刺していこうと思うんですけれども、てか、ダメージを取っていこうと思うんですけれども、まあ、この後のドリルライナーはね、さすがに食らえないので、まあ、そこはできれば交代消したいんですけれども、ちょっとあれだったからできなかったな。うん。
まあ、でもこれはもう払わざるを得ないですね。あのファイアルを倒すためには岩ならでぶち当てなきゃいけないはずなんで、なのでここはしっかりと、なんだ、ガラルマッキョを守っていって、で、まあ、ここで自信を打っていく、まあ、各自陣のこっちを倒しつつ、裏のリファイアロに岩ならで一発で当てるだけなのでゲージは溜まっているので、なんとかなるんじゃないかなと思います。で、まあ、ここで、オーロットを投げていったんですが、まあ、相手どうだろうな。ここで、あれかな、ニトロチャージ打ってくるのか。まあ、でもこれは、まあ、飛ばされちゃうから、一発で飛ばされちゃうと思うんですけれども、まあ、でも、ガラルマッキョがギリギリ間に合うんじゃないかな。相手としては今のはちょっと弱めに打って、起点を作るぐらいの動きをした方が良かった気がしますね。うん。で、まあ、ここはね、ギリギリ、岩ならが間に合ったので、まあ、これ二重弱点なんで、ひとたまりもないんじゃないかなと思います。うん、そうですね。対戦ありがとうございました。相手のパーティー面白かったですね。裏2匹がノーマルで、しかもあのミルタンクとノコッチっていうね、なかなかユニークなパーティーだったんですけれども、あれですかね、あの初手のファイアロで格闘はシャットダウンして、それで裏で技範囲の広い2匹で、うん、戦うっていう、そんな感じだったんですかね。なかなか面白いパーティーで、うん、良かったですね。で、まあ、次の対戦なんですが、大抵不思議花ですね。一応これは出しがちの部類にはなるんですけれども、とはいえね、ヘドロバカナン結構痛いんですよね。しかもシャドウなんでね。なので、まあ、ヘドラバカナンまで溜まってる場合は絶対シールド貼っていって、で、こちらは、どうしようかな。わかりやすくもシャドウボール打とうかな。うん。まあ、シャドウボールって言えば絶対シールド剥がせるので、と思って種爆弾打ちましたね。まあ、でもこれ相手貼らざるを得ないんじゃないですかね。うん。まあ、相手もこれ一発でぶっ飛んじゃうの分かってるはずなんで、まあ、貼ってくると思います。で、まあ、この後これ貼ったからには、あれですかね。シャドウボール打たせてもらって、しっかりとわかりやすくシールドを2枚剥がしていって、で、あとは、あれですかね、起点を作り気味に戦っていくっていう、動きで、OK だと思います。で、相手がここで技を打ってくるんですが、まあ、ヘドロバックがこれ多分飛んでしまうので、まあ、貼っていって、で、あとは様子を見ながらシャドウクローだけで持っていきたいですね。まあ、ハードパネル出てきましたね。まあ、でも OK でしょう。だけど、まあ、シャドウクローだけでいきたいところなんですが、まあ、さすがにちょっと、まあ、きつそうだったので、次の技打たれちゃうんでね、まあ、ここは、まあ、トレマさせていって、まあ、対面をキープしたので、まあ、あとは、裏次第かな。うん、で、まあ、出てきたポケモンが、電池ら、あ、電流ですね。これ面白いですね。電流か。しかも、シャドウなんだ。まあ、電流ここで出してくる理由何なんだろう。電気技効かないんでね、オーロットに技どんどん打たれちゃうと思うんですけども。ただ、まあ、足は速いポケモンなんで、電流は。なので、まあ、ここで起点作り気味にやりたいって感じなんですかね。で、まあ、ここで相手が技打ってくるんですけれども、これちょっと予想外の技が飛んできたんですよね。うん、これ、ブンバースだったんですよ、これ。ブンバース使えるようになったんですね、今シーズンから。そうなんだ。うん、まあ、でもこれはもうガラルマッキョでいけるかな。だけど、ガラルマッキョ投げていって、で、もう気合玉は全然溜まってないんで、うん。まあ、おそらくブン回してくるんじゃないかなと思います。なので、まあ、受けていって、で、できればマットショットだけで押したいんですけれども、最後に出てきたのがガラルマッキョだったので、まあ、これもいただきですね。もう自信確実に入るので、まあ、自信一発入れていって、で、相手の地震のタイミングでこちらはデレンネで受けてしまうかな。そうすればもう相手はもうなすすべないと思います。というわけで、まあ相手の技の回数を数えていって、まあ、ここですかね。まあ、ここで投げていけば、まあ地震のタイミングなんでね。まあデレンネ一発でやられちゃうんですけれども、うん、まあガラルマッキョ大事にした方がね、裏にも取っているので、まあここはね、デレンネ盾になってもらって、で、あとは相手の技が飛んでくる前に岩ならでとどめさせていって、で、まあこの HP が残ってればね、電流は、無理ですかね。もう電流の HP 残り少ないんで、マットショットだけで持っていけるんで、まあ、気合玉が溜まってない限り、まあ、いけますね。うん。大戦ありがとうございました。うん、いや、電流の分回す面白いですね。まあ、強いかどうかはちょっと別にして、まあ、結構意表をつけるんじゃないかなと思います。まあ、あれですかね。やっぱ新シリーズになって少し技の調整とか、ステータスの調整というか、まあ、その辺があったので、まあ、ちょっと環境変わりましたよね。で、まあ、次の対戦なんですが、相手エアブドですね。一応これ出し負けの部類になるのかな、まあ、あんまり悪くないタイミングではあるんですよね、実際のところ。シャドーボールで大ダメージ取れて、確実にシールド剥がせるので、まあ、なんやかんやね、悪くはないんですけれども、とはいえエアースラッシュでね、ダメージ取られてしまうので、うん、まあ、不利なタイミングは不利なタイミングだと思います。で、まあ、ここはゴッドバード溜まってるので、ガラルマッキョで受けていって、で、まあ、透かしていくんですけれども、まあ、おそらくあれかな、ラグラージとか出てくるんじゃないかな。ただ、まあ、ラグラージはオーロットで倒せるので、うん、まあ、なんやかんやできるんじゃないかなと思います。で、まあ、実際ラグラージが出てきて、で、できれば自信打ちたいですね。打たせてくれるかな。あ、打たせてくれましたね。これ打たせてくれたら大きいですね。まあ、これシールド相手貼らざるを得ないので、ここはね、相手打たせちゃダメなんですよ、本当は。うん。まあ、でも、これ打てたんでね、シールドワードもう2枚取ったんで、もう確実にあれですね、なんだ、この、なんだ、
なんだったっけ、ラグラージュは突破できますね。もうオーロットの垂れ爆弾でいけるんで、なので、まあ、OK なんですけれども、まあ、あとはラスト次第ですかね。まあ、でもエアームがデデンデで完封してるんで、まあ、最後何が出てくるかって感じなんですけれども、何がいったら嫌だな、毒系とかいったらちょっと嫌な気がしますね。うん。まあ、でも今の環境はちょっと26位に出しづらくなっているので、なので、まあ、毒はいないんじゃないかな。で、まあ、地震撃ってくるので、まあ、それシールを貼っていって、で、タル爆弾が溜まったんで、まあ、これで確実にね、相手の、ダラグラジンとの目を刺していって、で、まあ、この後はエアームとか戻ってくるので、デデンデ展開でいいかな。うん。多分、デデンデ展開していくと思います。で、まあ、ラスト次第なんですが、最後に来たのが、デオキシスでしたね。まあ、デオキシスはね、結構幅広く見れるポケモンで、面白いポケモンではあるんですけれども、まあ、ただ、デデンデはね、カウンターをね、今一つで受けることができるんで、まあ、フェアリータイプなんでね、天気フェアリーなんで、うん、なのでね、まあ、怖いのがあるとすれば技になんですけれども、まあ、ゲージ技なんですけれども、とはいえデレンデね、耐えますね。サイコブーストだろうと、岩流であろうと、10万ボルトだろうと、普通に耐えるんで、うん。まあ、受けていって、で、こちらは、開始のジャレツクでトロンを刺していくって形ですかね。うん。で、まあ、デオキシス相手に、ジャレツクで確定2発取れてるのってやばいですね。デレンデって相当火力高いポケモンなんじゃないかなと思います。だけど、まあ、これでデオキシスを倒していって、で、あとは戻ってきた、なんか、エアームのに放電を打っていけば、こちらの勝ちですね。うん。まあ、これはギリ耐えるかな、でも。どうだろう。うん、ギリ耐えそうだな。まあ、ギリ耐えたとしても、でも電気ショックで持っていける圏内だと思うので、まあ、シールラードも取ってますし、うん。まあ、これは OK なんじゃないですかね。うん。対戦ありがとうございました。はい、いかがでしたでしょうか。うん、まあ、今回もね、デレンデが結構活躍してくれましたね。まあ、このパーティーは、何ですかね。裏のデレンデとガラルマッキョが苦手な、まあ、ラグラージとか、まあ、その辺を見るためにオーロットを入れていて、うん、で、まあ、なんですかね、飛んでる系にはね、まあ、デレンネとガラルマックが厚くしているので、まあ、裏に飛んでる系とか、まあ、あと表とか、まあ、初期にもね、飛んでる系がいたとしても、まあ、割と戦えるのが大きいですね。まあ、やっぱり、まあ、オーロットがね、まあ、シャドーボールで、まあ、飛行ポケモンにもね、シールドを晴らすことができるんで、うん、まあ、そこが響いてるような感じがしてます。で、まあ、嫌な点があるとすれば、デレンネがラグラージとかガラルマッキョにロックされてしまった場合っていうのが一番嫌ですね。まあ、そうなってしまうと何もできずにね、まあ、押されてしまうので、うん、まあ、そこだけは注意が必要なんですけれども、うん。まあ、でも、あれですかね、うん、まあ、それ以外であれば見ていただいた通り、デレンネがね、結構、まあ、火力あるポケモンなんで、まあ、シールドさえ持ってればね、放電なり、ジャルツクで、まあ、さっきのデオキシスで、なんだ、2発でぶっ飛ばすことができたりですとか、うん。まあ、そういったね、強力な、なんだろう、攻撃力を持っているので、うん。なので、まあまあ、変なのに追われなければ、嫌なのに追われなければ、うん、デレンでも活躍の機会が作りやすいポケモンだと思います。まあ、実際あれなんですよね、カウンター系とかにもね、強く出てきて、まあ、チャーリンとか、ズルズキンとか、まあ、そこら辺もね、なんですかね、放電じゃれつく散らせながら放電打っていくとか、まあ、逆にもうさっさとじゃれつく打っていってダメージを取っていくとかで、ね、まあ、戦えるんで、うん、まあ、ハマると本当に強いポケモンだなって感じています。うん、で、まあ、ポイントとしては、あれですよね、裏の2匹が、やっぱりラグラージンどうしても弱いので、まあ、初手にね、ラグラージン強いポケモンを用意して、しかも HP を残した状態で、まあ、不利な対面の時とかはね、特にオーロットを裏に下げないといけないっていうのは、まあ、あるんですけれども、で、まあ、オーロットを下げて、代わりにガラルマッキョなりデレンネを投げていくと、まあ、それに強いポケモンが釣れるんで、まあ、特にラグラージュとかね、そこら辺が釣れるんで、まあ、そこにね、またオーロットを合わせていくっていうような、まあ、そういったね、動きっていうのが、まあ、刺されやすいっていう印象ありますね。まあ、ただ出し負けた時にね、結構、まあ、難しいんですけれども、無償でね、なんですかね、なんだ、デレンネに引いてしまった場合に、追われてしまうと、やばいに追われてしまうと何もできなくなってしまうので、まあ、そこだけは本当に注意が必要だなと思ってます。で、まあ、このパーティーをね、作る前にね、実は最初初手デレンネとかガラルマッキョとか、で、3匹目にはチャーレムとか、まあ、そこら辺入れて、まあ、いろいろ試したんですけれども、まあ、初手にね、デレンネ、ガラルマッキョみたいなのを使ってしまうと、まあ、ラグラージが来た時に詰んでしまったっていうのがあったので、まあ、そこは脱出失敗でしたね。まあ、結構ね、いろんなことを試行錯誤しながらやって、まあ、できたパーティーなので、まあ、そこそこね、ハマれば、まあ、強い。とは思ってます。まあ、とりあえず、裏のガラルマッキョとラグラージ、まあ、そこだけ注意してロックされないように、まあ、戦うっていうのは必須なんですけれども、うん、まあ、そこさえうまくかわすことができれば、まあ、デレンデの技範囲の広さ、まあ、オーロットもそうなんですけれども、ガラルマッキョもそうなんですけれども、まあ、3匹ともね、技範囲が広くて、まあ、幅広く見れるっていう点が、まあ、生きてくるので、うん、まあ、そこはね、うまくね、なんすかね、まあ、ごまかしながらというか、まあ、うん、立ち回っていっていただけたらなと思います。
はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今回の動画良かったと思う方はいいねとチャンネル登録よろしくお願いいたします。あとポケモンの詳細に関しては記事にして概要欄貼っておきますので、そちら見ていただけると幸いです。ではご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。